では続きまして、工藤凛音役松本玲代さん。お願いします。続きまして、工藤凛音役の松本玲代さん、お願いします。はい、工藤凛音役の松本玲代です。工藤凛音役は宝太郎のクラスメイトで成績優秀な女の子 でいつもは普通の高校生なんですが、実は錬金術師で錬金アカデミーに通っています。一見ツンツンしていてルールをしっかり守る厳しい女の子なんですが、心には優しさがあって実は悩みも抱えています。その悩みは解決するのか、また宝太郎とどのように関わっていくのか、ぜひ楽しみに見ていただきたいです。また私も初めてのことばかりでわからないこともたくさんありますが、脚本から大事なことを読み取って見てくださっている方々に少しでも上手にお伝えできるように精一杯頑張ります。よろしくお願いします。ありがとうございます。なるほど。では松本さんはいかがでしょうか。はい、うん、私は子供の頃から仮面ライダーが大好きで、はい、兄と一緒に、兄がいるので兄の影響でよく一緒に仮面ライダーを見たり、実際に牙と電王のライダーベルトがお家にあったので、それでお兄ちゃんとヒーローごっこをして、でもいつも負けて泣かされていたのでなので今回は仮面ライダーのオーディションに合格して、今回は私の勝利ねってめちゃめちゃ兄に自慢しました。お兄さんなんておっしゃってました。さっき越されたかって言ってた。頑張ってねって最後はコテコテの鹿児島弁で応援してくれました。嬉しいですね。でもね、でも今あの子供の頃っておっしゃってますけど、今15歳いらっしゃいますよね。はい、15歳です。ねえ、すごいしっかりやって、うん、現場では結構しっかりされてるんですか。なんか妹感。工藤凛音役松本玲代さん。